じゃあ皆さんおはようございます。今日はですね、皆さんと共にですね、人格感染に対して詳しく調べてみたいと思います。まずですね、我々が知らないといけない内容はですね、この霊界と肉界に対して正しく知らないといけないんですけど、まずですね、皆さんがご存知のようにですね、その神様が自分の体としてですね、人間を作るし、作るときですね、どうですか？神様はですね、その永遠なる方ですから、体がですね、永遠なる体が必要ですよ。だから永遠なる体としてですね、その霊人体を考えるんですよ。でも霊人体をまとっていくら愛をしたとしても繁殖ができないんですから、繁殖ができるですね、肉体を考えるんですね。そしてその肉体はですね、類人からですね、作るんです。だから肉体、実体はですね、すでに類人通して作っておいたんですから、人間はですね、肉が人間じゃありません。例えば皆さんの先祖、肉はありません。でも人間ですよ。そして我々もいつかは肉を脱いでですね、霊界に行かないといけないですよ。だから人間のアイデンティティはですね、霊人体です。肉は類人と動物とほぼ同じです。よろしいでしょうか。だから神様が作るときですね、人間を作ったとおっしゃるときは、その人間は基本的に自分の体として霊人体を意味する。だから霊人体を作って、この霊人体をですね、類人から生まれるとき、その肉の中に入れて、霊肉持っている、そういう人間、アダメバをですね、最初に作るようになるんですね。じゃあそしたら、そういうこの自分の体として霊肉を持っていると人間をまず考えるし、そしてこの人間を中心として、人間の肉を中心として、どうですか、その類人とか動物とか植物、そして霊を中心として、その天使とか霊界のその存在のものをですね、全部その考えるようになるんですね。さあ、そしたらまず考えてみないといけないことはですね、その人間は、肉心と霊人体を持ってるんですけど、この肉心はですね、肉の心だとして肉心、肉の体として肉体があるんですよ。そしてですね、肉体はですね、目に見える形、この形が目に見える形を意味するんですよ。だからどういう目で見えるんですか？肉眼で見えるんですよ。肉眼で。だから肉眼でこの肉体が見えるこの形を持ってるんですね。だからこういう目に見える形を持っているとして、目に見える形があるねとして有形だと言うんですよ。よろしいでしょうか。なのにですね、肉の心はですね、この目に見える形、形じゃないんですよ。でも目に見えない形があるんですよ。目に見えない形。これをそうだと言うんですよ。例えばその目に見えない形があるんですから心があるので、あなたは心が円満だとか、心に角があるとか、心自体は見えないんですよ。だから心が見えないんですから、心の角も見えないし、心が円満かどうかも見えないんです。でも見えない形がある。この見えない形をそうだと言うんですよ。当然これがそうはですね、目に見えないんですから、これ他の言葉で目に見える形がないんですねとして無形だと言うんですよ。だからもともとはですね、正確に言ったら、そうが正しいよ。だから、そうが目に見えない形ですから、これを他の言葉で目に見える形、形がないんですねと無形だと言う。よろしいでしょうか。このそうの場合を無形だと言う。だから、でも正確にはそうが正しいんです。意味がわかりましたか。だから結局その肉体はですね、有形、その肉心はですね、無形ですね。よろしいでしょうか。そしたら、この肉心の姿がその霊人体の姿と同じですから、それで霊人体に似てこの肉心を作っているがゆえに、どうですか、霊人体もですね、霊の体があるんですよ。この霊の体は当然形ですよ。目に見える。何で見える？霊眼で見えるんですよ。肉眼では見えません。よろしいでしょうか。だから、霊眼で見える形を持ってるんですから、形ですから有形だと言うんですよ。次、霊の心があるんですけど、同じくこれはですね、目に見えないんですけど、見えない形、層があるんですよ。これを無形だと言うんですよ。さあ、そしたら、この肉心も有形、無形、霊人体も有形、無形持っているんですね。なのに、権利を見たらどうなってるんですか？いや、この世界、この地上界をですね、有形世界だと言うんですよ。霊界をですね、無形世界だと言うんですよ。正しいんですか？正しくないんですか？とんでもない話でしょう。だし、いや、地上界でも有形無形があるし、霊界でも有形無形があるんじゃないですか。なのに、この地上界を有形世界、そしても有形実体世界、そして世界を、霊界をですね、無形世界、無形実体世界だと言うんですよ。とんでもない話でしょ。間違ってるんです。よろしいでしょうか。なぜ、地上界でも有形無形があるし、霊界も有形無形があるんですから、よろしいでしょうか。なのになぜですね、その権力論ではですね、有形実体世界、それとも有形世界、無形実体世界、無形世界だと言ってるんだろう。なぜかといえばですね、堕落した人間無形ですからですよ。なぜ、堕落した人間はですね、この霊感が開いていないんですよ。だからまるで見えないよ、霊界が。
だからまるで霊界が無形世界みたいよ。でも地上界は見えるでしょ。だから結局有形自体世界とか、無形自体世界、この単語自体は堕落した人間向けだということが分かるんですね。でも我々は堕落した人間向けの内容はですね、本当の権利じゃないんですから、相乗本人の人間を中心として考えてみたら、有形自体世界、無形自体世界、間違ってるんです。そしたら本当の正しい内容は何ですか。この人間の肉親に似て、このどうですか、動物植物こういうぶっち作ってるんですから、これはある面では人間の肉親に似て作っているんですから、肉界だというんですよ。すなわち肉的な存在が住む世界を簡単に肉界だというんですよ。でも肉は物質ですから物質界だとも言うんですよ。この世を肉界、物質世界、物質界、それともあるの自然界だとも言うんです。それに対して世界は全部ですね、その人間の霊人体に似て作っているんですから、全部霊的な存在が住む世界ですね。これ簡単に霊的な存在が住む世界、簡単に霊界だと言うんです。だから霊界です。皆さん、無形世界じゃありません。霊界です。じゃあそして地上界、これ地上界だとも言うし陸界だとも言うんですけど、この陸界でですね、本来ならばですね、このどうですか、地上天国を作って、地上天国地になって霊界に行ったら天上天国を作るはずです。なのに地上地獄を作ってそのまままた肉の霊行くんですからですね、天上地獄を作ってるんです。なのにどうですか、その天国地獄の真ん中があるんですよ。これは자체に様々な人間がいる。そして中間人がいる。楽園人のような人間がいる。この人間たちがその陸を脱いでいったらですね、人間が霊だけあるでしょ。霊人体ですから。だから자체霊界を作るんですよ。次中間霊界、中間霊界が作るんですね。そして楽園を作るんですよ。これは全部霊界です。皆さん、この자체霊界だと言うんですけど、자체無形世界、中間無形世界、楽園無形世界、その単語聞いたことありますか。単語自体がありえないでしょ。皆さん、世は霊界であって、すなわち霊界は霊的な存在が住む世界を簡単に霊界だと言うんですから、世を無形世界だと言っちゃいけないよ。楽園無形世界、中間無形世界、そんなバカな話はしちゃいけないでしょ。よろしいでしょうか。はっきり知らないといけないんですよ。じゃあ次、この陸神はですね、どうですか、永遠なる体じゃないんですよ。いくら長くですね、健康に生活したとしても120歳になったらですね、この肉はなくなるんです。そしてこの霊人体はもともと死なないんですよ。そして誰でもですね、霊肉持って生まれて肉を脱いで霊界に行ったら再び肉を持って生まれることはできません。よろしいでしょうか。皆さん船長が肉を脱いで霊界に行ったのに、また肉を持って船長がこの世に来ることができません。そしたらこれでこの権利を通して何がわかるんですか。復活はありえないよ。肉は死ぬようになってるし、霊は死なないんですから、復活は再び生きるという意味でしょ。復活はありえません。なのにその権利がちっともわからないそのクリスチャンたちが聖書を通してですね、特に使徒パウルが書いたものでしょう。復活するとか。復活はありえないよ。よろしいでしょうか。権利的に。次、再臨はありえないんです。何か、小臨メシアとか再臨メシアと言うんですけど、じゃあお父様が再臨メシアですか。再臨は再び来るんですよ。お父様は一回来て言ってるんです。誰でもですね、この世には一回しか来ることはできません。再び来ることはできません。再臨ができない。自動的、当たり前のことじゃないですか、その権利的に。だから、霊肉持って生まれて肉親脱いで霊界に行ったら、霊界で永遠に生きるようになってるんです。もちろん、生きるところが、どうですか、天国か、자체霊界か、中間霊界か、楽園か、この場所、霊界の場所は違ったとしても、一旦肉脱いで霊界に行ってしまったら、再び肉を持ってくることができません。よろしいでしょうか。そういう権利はないんです。だからこの権利を正しく分かったら、復活がありえない。権利頃の復活論捨てないといけないということが分かるでしょ。次、再臨論がありえない。いや、お父様も初めて来てるよ。2回目じゃない。よろしいでしょうか。だから何も分からないクリスチャンたちがですね、再臨しよう。だからイエスが再臨すると言うんじゃないですか。お父様じゃ、この同じ使命を持っている別の神父が来るんじゃなくて、イエス自身が、ご自身が再臨すると使徒教伝に書いてあるでしょう。再臨ができないよ。だから権利が分からないからそういうとんでもない話するんです。だから再臨は非権利的な内容ですよ。だから小臨メシア、再臨メシア、それは何も分からないそのクリスチャンたちが、話している非権利的な話。よろしいでしょうか。だから皆様はですね、小臨とか再臨とか復活とかその単語を捨ててほしい。非権利的な内容ですから。よろしいでしょうか。これ正しく知らないといけないですね。じゃあそしたらこの内容ですね、裏付ける内容ですね、訓読してみたいと思います。じゃあまずですね、ケイとソです。じゃあ、시작。
存在するものはすべてその外形と内性とを備えている。そしてその見えるところの外形は見ることのできない内性がそのごとくに現れたものである。したがって内性は目に見ることはできないが必ずある種の形を持っているから、それに似て外形も目に見える何らかの形として現れているのである。そこで前者を聖相といい、後者を形状と名付ける。人間は体という外形と心という内性とからできている。心がある形を持っているので、その心に似ている体もある形を持つようになるのである。感想や手相など外貌から見えないその心や運命を判断することができるという根拠もここにある。それゆえ心を聖相といい、体を形状と称するのである。だからその形とその意味が分からないといけないんですね。これは分からない人がほとんどじゃないですか、今統一教会が。この形は見える形。だから会形だといいんですか、背景。外側、この全ての存在は、私という存在を見たら、外側は会形。中にあるものは内性。中にあるものは心でしょ。外にあるものは体じゃないですか。だから、外にあるものは目に見える形、形を持っている。そして中にあるものは聖相だというでしょう。そう。心はそうそう。目に見えない形。だから、形が何か、相が何かが分からないとですね、無形の神様の意味が分からない。そして二世聖相の意味が分からない。相が分からないから、意味が分かりましたか？そしてこれ見てください。感想とか手相もどうですか？手を見たら手の線見えるでしょ？見えるこの線を通して見えない相、その人の運命、これを察する、これが手相よ。感想は顔は目に見えるでしょ？見えるこの顔を通して見えないこの人の運命、そう見る。それ感想じゃないですか。だからそうという、この感想、手相という、そうという単語を使ってるでしょう。だからそうは見えない形です。よろしいでしょうか？だからそうが何か、毛が何か、これは分からなければですね、この御言葉の整理ができません。よろしいでしょうか？さあ、次、시작。見えない無形。だから当然見えないでしょう。この毛が見える形がないんですから、当然見えない無形でしょう、当然。意味がありましたか？はい、次、시작。被造世界には人間の体のような有形実体世界ばかりでなく、さあ見てください。体が有形よ。さっき説明しているように。なのに、この体のような有形実体世界がありません。世界は存在が住むよ。存在が。心と体を持っている存在が住む世界の意味が、心だけ存在ができません。皆さん心と体がペチペチいる？それはとんでもないでしょ。ここ見てください。存在は、ですか？心と体を持っているよ。心と体がペチペチじゃない。この有形世界、無形世界、ペチペチじゃありません。有形無形が一つになっている。心とか体が一つになって存在よ。存在は。よろしいでしょうか？だから有形世界自体がありません。無形世界自体がありません。よろしいでしょうか？有形無形が一つになっている。心と体が一つになっている。存在が住む世界が肉界。だから肉的な存在が住む世界。霊的な存在が住む世界を簡単に前の霊、後ろの形、霊界。前の肉、後ろの形。抜いて、その肉界だというんじゃないですか。だから、ここに肉的な存在が住む世界。霊的な存在が住む世界。存在が、そうしたら存在は心と体持ってるよ。よろしいでしょうか？はっきりしないといけないんですね。だから、その存在を通さずにただ心だけある世界、それはありえないよ、それは。小説のようなその内容を話しちゃいけない。よろしいでしょうか？だから、どうですか？もちろん体は有形よ。はい。なのに有形実体世界はありません。はい、次、じゃ。その主体たる人間の心のような無形実体世界もまたあるのである。もちろん心は無形でしょう。でも無形実体世界はありません。よろしいでしょうか？肉界と霊界しかありません。よろしいでしょうか？はい、次、じゃ。無形世界、有形世界、有形無形の2つの実体世界を総合したものを我々は天中と呼ぶ。とんでもないんですか？これ捨てないといけない。はい、次、じゃ。無形世界。じゃあ無形世界して格好して霊界と書いてあるんじゃないですか。霊界と無形世界は違うでしょ。じゃあ見てください。じゃあここが霊界よ。霊的な存在が住む世界。霊的な存在だったらこの霊人体、人間の霊人体、つまり皆さんの戦場もいつかは皆さんの陸神に霊界に行くでしょ。そしたら心と体持ってるでしょ。心と体持ってるんじゃないですか。心は無形、体は有形ですから、有形無形持ってるでしょう。意味が分かりましたか？なのにここが無形世界ですか？霊界よ、霊界。霊的な存在が住む世界。だからバカバカしい話じゃないですか。
この世が有形世界、あの世が無形世界。あまりにもバカバカしい話です。それありえないんです。よろしいでしょうか。だから、なのにここで、無形世界確保して霊界。いや、無形世界と霊界は違う。無形世界自体がありません。でも霊界はあります。霊的な存在が住む世界ですから。だから霊である皆さんの先祖も、霊界にいるし、そして、その霊である天使たちも霊界にいる。そしてその霊界はいろいろ、どうですか、チャッチ霊界があるし、中間霊界があるし、楽園界あるし、これは霊の世界よ、世界。当たり前なことでしょう。常識です。よろしいでしょうか。はい、次、シージャ。霊界と肉界の了解。だから、ケンニョコでも霊界と肉界、了解だと言うんじゃないですか。二つの世界。はい、次、シージャ。自然界。自然界、肉界。だから、自然界、肉界、プシチ界。なぜ肉がプシチですから。そして、プシチの根本はエネルギー。意味がわかりましたか。はい、シージャ。元来、人間は地上天国で生活して、肉体を脱ぐと同時に、霊界で自動的に天上天国の生活をするように創造されているのである。だから地上生活が終わったら肉体を脱ぐよ、必ず。そしたら霊界でよ、無形世界じゃないよ、霊界で生活するようになるんです。肉脱いでいったら。そしたら、もう再び肉を持つ復活とか、再臨のはありえないでしょ、皆さん。よろしいでしょうか。いや、復活ができるし、再臨ができるんだら最初から霊界作るしかないでしょ。ちょっと死んだら復活、死んだら復活、ちょっと復活繰り返したら霊界いらないでしょ。そうじゃないですか。肉は死ぬになっているんです。誰でも。死んでしまったら、肉がなくなったら、再び同じその肉を持ってですね、復活とか再臨ができません。それ権利がわからないから、復活とか再臨。だからキリスト教会が問題ですけど、その人々はもともと権利がわからないですから、そういうふうに言ってもいいんですけど、統一教会はそう言っちゃいけないでしょ。相手が持てるものは教理。教理はそこに相続している、その宗教が持っているその立地ですから、その宗教にだけ通じるもの。統一教会は教理じゃないよ、権利を。誰が聞いてもですね、納得しないといけない。だからそのバカバカし話しちゃいけないでしょう。よろしいでしょうか。はい、次、記者。霊界に行って永遠に生きるようになった霊人体が再び肉親を取る必要もないのである。はっきり書いてあるでしょ。永遠に生きるようになってるよ。霊界に行ってしまったら。だから再び肉親を取る必要がないよ。だから復活ありえない。再臨ありえない。なのに勝利メシア、再臨メシア、復活。バカバカしい話でしょ。意味があるでしたか。はい、次、記者。霊界にいるすべての霊人たち。だから無形世界にいる霊人じゃないよ。霊界にいる。霊的な存在がいる世界が霊界ですから、当然霊界にいる霊人たちでしょ。はい、次、じゃあ。霊界におられるイエス。じゃあイエスも霊界にいる。そしたらイエスは霊です、皆さん。人間の霊、人間です、イエスは。神じゃなくて。よろしいでしょうか。だから人間は霊肉持っている。肉脱いで霊界で霊の姿で生活するんじゃないですか。だから霊界にいるイエスも人間ですから。神じゃありません。だからその権利が分かったらですね、イエスが神だと言わないでしょう。だから権利がちっとも分からないからですね、イエスがですね、特性児だ、神の子だと言うんじゃないですか。意味わかりましたか。霊界にいます。はい、次、記者。楽園でも地獄でもない中間霊界。そして霊界は楽園もあるし、地獄もあるし、中間霊界もあるんですよ。中間無形世界じゃありません。中間霊界です。はい、次、記者。雑霊界から楽園級霊界に至るまでのさまざまな層の霊人たち。だからさまざまな層があるんですよ。だから簡単にここで説明しているように、霊界は地獄、チャッチ霊界、中間霊界、楽園、天国、この5段階があるんじゃないですか。霊界は権利に書いてあるでしょ。地獄、次チャッチ霊界、中間霊界、楽園、天国。よろしいでしょうか。簡単です。全然難しくありません。よろしいでしょうか。じゃあそしたら宇宙の秘密です。宇宙の秘密。じゃあこの神様がですね、この男の神様と女の神様が一つになっているんですよ。この聖の時代、神様はですね一つになっているんですから、男の愛、女の愛、愛は持っている、愛は心が持っているんですから、コンセプトだったんですよ。概念。よろしいでしょうか。そしたらこの内容何を通して、体を通して、愛の期間、生殖器を通して具体的に誕生の愛ができるんですよ。よろしいでしょうか。なのに体が一つになってるんですから、それができないんですよ。できないんですから、神様がバカじゃないんですから、一つになっているんですからできないんだら分ければいいじゃん、分すればいいじゃん、こういうんですよ。よろしいでしょうか。
そしたら分するためにはですね、この内輪が必要ですよ。内輪が、体が。だから体として、内輪として、アダメバを創造するんですけど、神様が永遠なる方ですから、永遠なる方ですから、永遠なる体が必要ですよ。永遠なる体。その永遠なる体が人間のアダメバの霊です。よろしいでしょうか。そしたら、この人間を作るとき、自分に似て作るんですから、自分が男と女が一つになっているがゆえに、自分の体であるこの人間、最初の人間はアダムです。男と女が一つになっているその霊を作るんです。よろしいでしょうか。男と女が一つになっている。これが全く同じ姿にならないといけないでしょ、体が。よろしいでしょうか。そしたら、このアダムの霊、男と女が一つになっているこのその人間の体をですね、神様がまとったとしてもですね、どうせですね、一つになっているんですから、愛ができないことは同じですよ。だからどうするかといえば、このアダムの中に入っている、そのエヴァをまるであばら骨を取るように取ります。よろしいですか。そしたら、女がこっちに来るんですよ。そしたら男だけ残るでしょ。だからこの人間、アダメバも成分語よ。こっちは性よ。一つになっている。そしてこれは分です。分。一つ、分かれてるでしょ。だからアダメバも成分語よ。そしたら、ここに分かれているそのアダメバ、これが体ですけど、この霊人体ですけど、これがアダメバの霊が、神様を受け入れる体制になったら、この中に男の神様と女の神様が入るでしょう。よろしいでしょうか。そしたら神様の分です。そして、この体をまとって、この霊人体がどこに入っている？肉親の中に入っているでしょ。よろしいでしょうか。そしたらその霊肉をまとって、だから霊をまとったら霊は、アダムの霊をどうですか、肉の中に入れておいるんですから、霊をまとうという意味は外側の肉をまとうとも同じよ。意味がわかりましたか。そしたら霊肉をまとって何をする？アダメバの生涯が神様の生涯になってここで一つになる。だから成分合するし、このアダメバも成分合するんです。よろしいでしょうか。このためにですね、創造しているんです。じゃあ、そしたらこれをですね、もっと詳しく考えてみましょう。さっき説明しているように、このアダメバはどうですか？肉親があるし、霊人体がある。この肉親は、肉体、有形、肉親、無形。よろしいでしょうか。そのエヴァも同じですね。そしてこの肉親が住む世界、肉界だというんですよ。なのに、その霊人体もあるんですよ。よろしいでしょうか。だからこの霊人体が人間のアイデンティティです。人間といったら、その霊人体が人間です。よろしいでしょうか。そしたら、この霊人体が神様の体ですから、さっき説明しているように、この聖の時代は、聖ですよ。この聖見てください。この聖は聖書記を意味するんですけど、聖書記が七恵化です。七恵化。だって、動くことができないんですから、体は一つになってるんですから。だから感じることができないのよ。だから聖時代だというんですよ。七恵化な聖。よろしいでしょうか。だからこの分けないといけないでしょう。だからそのために体として霊人体を作ったと言ったでしょ。そしてこの霊人体をこの肉の中に入れて霊肉を持っているアダメを作ったと言ったんじゃないですか。そしたらこの霊には心が2つがある、心があるでしょ。霊の心、無形、霊体、有形、この2つがあるんじゃないですか。そしたら神様も一旦この分かりやすくここに一つになってるんですけど、一旦男の神と女の神に少し分けて考えてみましょう。小さい方な一つになってるんですけど、そしたら男の神様の心、本心、この本心だとも言うし、どうですか、天心だとも言うんですよ。神様を天だと言うでしょ。よろしいでしょうか。だから神の心、天心。よろしいでしょうか。なのにこの神が持っているその心は全ての存在の心の元になるんですから、本心だとも言うんですよ。よろしいでしょうか。だから神様が持っている心、神の心、それとも天心だという。この神の天心を、どうですか、天心が全ての存在の元の心ですから本心だとも言う。だから見る観点によって天心だとも言うし、そして本心だとも言うんですけど、結局同じです。見る角度がただ違うだけで。意味がわかりましたか。そしたら、この神様の、男の神様のこの本心、心と、このアダムの霊人体のこの心、そのアダムが男の神様の体になるべきそういう存在ですから、この心は霊心が、この一つになったら、もともと本心と、神様の本心とアダムの霊心は心ですから、心が二ついう理心です。理心なのに、これが一心になった。だから結局この心がその本心になっている。そしたら一心になりました。心が一つになっているんですから、いよいよこの神様がアダムの霊人体の中に入るでしょ。だからアダムの霊体の中に神様の本体が入るんじゃないですか。なのに見てください。
この人間の場合は、その霊の体、霊体は有形よ。霊眼で見える形、有形。それだけ神様はですね、この本心も心は最初から無形ですから見えないんですけど、この体も無形です。見えない。これがその人間と、どうですか、神様の違いですね。だから神様は霊じゃないのよ。神様の霊だったら見える。だからアダムが霊ですから、霊体は有形です、見える。意味がわかりましたか？それだけ神様は霊じゃないんですから、肉じゃない。神様は霊、肉、作った創造主であって、霊じゃありません。霊じゃないんですから、霊眼でも見えない。まるで心な存在。だから体がまるで心な存在だという意味ですよ。聖書的な神だというときは、聖書は神でしょ。そしたら神様が聖書的な神、心な存在だというときは、体がまるで心のような性質を持っているという意味です。心がもともと聖書ですから見えないんですから、人間も神様も。よろしいでしょうか。だから神様を心な神様だというときは、この心のような意味は、体がまるで心のようなという意味です。だから当然、本体も無形よ。心は無形ですけど、本体も無形。だから、神様はだから見えないんです。よろしいでしょうか。心も無形、体も心のように無形ですから見えない。なのに、この見えないこの本体の体が、どうですか、心がこの一つになっているんですから、アダムと、このその霊人体の中に、アダムの霊人体の中に入るんですから、一体になるでしょ。一体になる。そしたらこのエヴァさんも同じですよ、同じ。そのどうですか、この女の神様とこの心が一つに一心になれば、この体の中に入る。だから一体になる。これは一心一体の意味です。一心一体。よろしいでしょうか。そしたら、こういうようにですね、やっとですね、体まっとったんですよ。体まっとった理由がどこにあるんですか？いや、ここでは一つになってるからですね、誕生の愛ができないでしょう。だから分けて、これ分けたら、誕生の愛ができるんですから、愛したいから、だから愛のためにだから創造したでしょ。神様の愛のために創造してるよ。人間の愛のために創造してるんじゃありません。正しく知らないといけないんですよ。神様の誕生の愛のために創造してるんです。その神様の誕生の愛をしようとしたら、神様の体が必要ですから、宇宙としてアダメバを創造している。だから神様の愛のために人間が必要ですから創造したんですよ。人間の愛のために、人間のために神様を創造したんじゃありません。正しく知らないといけないんですよ。よろしいでしょうか。さあ、そしたら、ここに体まっとったでしょ。体が一つになってるでしょ。一つになったならば、何を願うの？これが一年ですよ。何を願うの？これは、当然、誕生の愛をしたい。だから、こっちとこっちの願いが、一つを一年、種を植えたい。一つになりたい。愛をしたい。一年です。だからこれ一年だと言うんですよ。一心、一体、一年。よろしいでしょうか。そしたら、願いが同じですから、だからいよいよ、アダメバの生涯が神様の生涯になって、こう、一つになるんですよ。よろしいでしょうか。これを一角だと言うんですよ。だから、この時期分けたんですから、これを統制だと言うんですよ。この時は静かな性よ。なのにこの分けて吐いたでしょ。吐いたんですから、いよいよ性が動き始めるんですよ。動く。いよいよ愛ができるんじゃないですか。だから性が動くんですから、統制時代だと言うんですよ。統制時代。そしたら、どんどん性が動いて、誕生の愛したい。一つになりたい。一年、心持ってるんですから、生殖器合わせるでしょ。一角、角は生殖器を、人間の核、コアがどこにある？愛でしょ。愛は愛の器官でしょ。人間の中に一番大事なところがどこですか？この権利がちっともわからない人々はですね、人間においては一番大事なところがどこですかと聞いたらですね、頭ですと言うんですよ。なぜでしょうか？頭が全部コントロールするから、よろしいでしょうか？でもお父様は、いや、頭じゃありませんと。この頭のために神様が創造したんじゃないよ。神様が知識が足りないから、知識を願って創造したんじゃない。神様は何が足りない？愛。自分の体がなければ愛もできないんです。愛のために創造してるんですから、愛を何でする？愛の器官。いや、皆さん考えてください。いくら私がこの頭が、IQ が1000ぐらいの IQ が、天才だとしても、一皮腐っていくよ。120年になったら死ぬよ。よろしいでしょうか。そしたら何が一番大事？生殖器を通して愛もするし繁殖もして人間がずーっと長続きができる。自分は亡くなったとしても人間が残るよ。繁殖ができる。頭は繁殖ができません。頭で繁殖するんですか？そうじゃありません。一番大事なもの。愛のために作ってるんですから、愛の器官。だから人間によって一番大事なところがどこですか？生殖器を皆さん
頭じゃありません。頭は繁殖ができない。頭は腐っていく100年、20年経ったら、よろしいでしょうか。だから一番神様が、どうですか、生々熟して、大事に大事に、最高に作ったものが聖書記を、だから人間がもし堕落しなかったらば、だから聖書記は聖なるものよ、もともと。なのに人間がこの聖なるものになるべき、この愛の9点、愛の王宮、生命の王宮、血統の王宮であるその聖書記を汚したんですから、汚いものになっている。だから堕落世界では、聖書記ったら汚いものじゃないですか、汚いものを。その聖書記で堕落しているがゆえにそうなってるんです。でも、ほんなんならば堕落しなかったらば、それぐらい聖なるものはないよ。そのために神様が創造したんですから、意味が分かりましたか。だから堕落した観点から皆さんが聖書記のことを言っちゃいけないんです。創造本然の観点から皆さんが見ないといけないんです。よろしいでしょうか。じゃあそしたら、ここで、やっと愛せ、愛ができる。一角でこれ一つになるじゃないですか。だからこれを聖分語よ。この聖分語をするからその結果として子が生まれるし、四二代ができるのよ。だから四二代のために神様が作ったんじゃないんです。神様は愛のために、聖分語のために。だから宇宙の秘密が聖分語よ、皆さん。四二代は聖分語のただ結果に過ぎない。結果として現れる。よろしいでしょうか。だから宇宙の根本、宇宙の秘密が何？聖分語。だから聖分語が一番大事。神様はこの聖のところから分してこう聖分語をするために創造しているんです。意味が分かりましたか。だから聖分語が分からないといけないんです、だからそしたらこの内容ですね、裏付ける内容ですね、訓読してみます。じゃあシジャ創世記1章27節に、神は自分の形に人を創造された。すなわち神の形に創造し、男と女とに創造された。さあ自分の形に人を創造してあるのに男と女を創造したという意味は、自分の形が男と女だという意味ですよ。常識でしょ。自分の形が男と女ですから、自分の形に創造してあるのに男と女。よろしいでしょうか。なのに最初は人を創造してるんですよ。だから男と女が一つになっている人を創造して、これをこのあばら骨を取るようにですね、取ったんです。よろしいでしょうか。だから創造するときどうですか。アダメバが一つになっている人間を作っているんじゃないですか。そこであばら骨を取っているんですから、だから男はあばら骨がない人間ですよ。だから完全なる人間じゃない。エヴァもあばら骨しかないんですよ。だから男も女も完全じゃないんですよ。だから男と女が一つになってこそ完全なる人間になる。だから男と女が結婚しないといけない理由はそこにあるんですよ。意味がわかりましたか。じゃあ次皆さんが考えないといけないことは、いたらアダメバが男と女が一つになっている、この人間を作ってからあばら骨を通ってエヴァを作っているんですから、なのにこのあばら骨をですね、堕落によって失ったのよ。このあばら骨を誰のあばら骨かといえばアダムのあばら骨でしょ。なのにこのあばら骨を誰が取った？サタンが持っていった。サタンに失ったでしょ。そしたら、このアダムがためになってるんですから、新しいアダムを送る条件を立てて、神様が新しいアダム、第二次アダムとしてイエスを送るよ。イエスは名前がイエスです。アダムじゃない。なのに第二次アダムだという体ですから。意味がわかりましたか。アダムは体の意味です。だからイエスは第二の体ですから、自分が言うんじゃないですか。私を見たいとは天の父を見たよ。天の父の体になるべき人だったんですから。よろしいでしょうか。そしたらこのイエスは暴れ骨がない人間です。アダム、第一アダムが暴れ骨を失ったでしょ。よろしいでしょうか。誰に失ったんですか。この暴れ骨を取っていたいとはサタンでしょう。そしたら反対ゲルは何ですか。いや、失ったもの反対ゲルは取り戻さないといけないでしょう。皆さんが原理で学んでいるように、不機嫌には桃源不機嫌によ。桃源を通してのみ復帰ができる。だから桃源復帰だって言うんですよ。なのに桃源は条件を立てないといけない。桃源条件。条件を立てるときは反対ゲロよ、反対ゲロ。よろしいでしょうか。そしたら暴れ者はサタンに失ったんですから、サタンにから取り戻さないといけないでしょ。意味がわかりましたか。この桃源復帰がちっともわからないからですね、とんでもないするっていうのが多いんじゃないですか。サタンに失ったんですから、サタンから取り戻さなきゃいけないんです。意味わかりましたか。じゃあそしたら考えてみてください。ここで神様は作るとき自分が男と女ですから、なのに男と女が一つになってるんですから、まず男と女が一つになってる人を作ってこれを分けた。これがその聖書の根拠です。はい、次じゃ神様大神がアダムでしょ。
全部そこに投入したのです。アダム一人作るために全体を投入しました。네, 아담 히토리作るために全部 아담과 神様の大臣だ。そして最初の人間をアダムだと言うんです。そのアダムは男と女が一つになっている人間。最初に人を作った。ここに書いてある人を作った。次分けたんですから誕生を作ったと言うんですよ。だからこの人が最初にアダムよ。だから神様の大臣、神様の体がアダムです。よろしいでしょうか。なのにこの全部投入して作った。だからアダム一人作るために全部投入してるからこれ以上投入するものがないんです。だから男と女が一つになっているアダムを作ったというんですよ。全部投入して。よろしいでしょうか。はい、次시작。アダムを作った後はエバを作りました。分けておいたのです。자、作ったとは言うんですけど、この単語のためにアダムと別のエバを作ったとこの思いがちですけど、そうじゃありません。はっきり書いてあるでしょ。分けておいた。意味がわかりましたか。アダムを作るために全部投入してるからそれ以上投入するものがないんです。だからアダムは男と女が一つになっているアダムエバよ。そのアダムです。だから全部投入したんですから、次この中にアダムの中に入っているエバをあばら骨を取るように取ればいいでしょ。だから分けておいたというんです。意味がわかりましたか。だからアダム作った後エバを作った。そしたらアダムと別にエバを作った。これ思いがちですけど、とんでもございません。分けておいた。よろしいでしょうか。はい、次시작。神は人から取ったあばら骨で一人の女を作り、人のところへ連れてこられた。だから聖書に書いてあるようにあばら骨を取るように分けておいた。よろしいでしょうか。はい、次시작。再創造原理から見て女というものはどう探すべきか、アダムを通じて再創造しなければなりません。だからイエスもどうですか。あばら骨がないその第二次アダムよ。よろしいでしょうか。だから失ったあばら骨を取らない、探さないといけないでしょ。よろしいでしょうか。誰に失った？サタンに失ってるんですから、反対ゲルはサタンから取り戻さないといけないあばら骨を。その人が誰？千年ヨハネの妹だったんです。よろしいでしょうか。そしてだから千年ヨハネの妹を、どうですか？そのあばら骨をですね、取り戻して結婚しないといけない。結婚させる。そういう義務が誰になる？マリア。なのにマリアができていないんですから、マリアが問題だ、マリアという人におっしゃるんじゃないですか。意味がわかりましたか。正しく知らないといけないです。反対ゲイロを、復帰原には反対ゲイロを正しく知らないといけないです。はい、次시작。人間も肉を作っておいて霊を入れました。肉を、だから類人を作っておいて、人間霊人体を入れて、そして霊肉持っているアダメバ。だから肉の親がいる。肉の親は類人。類人は霊がないんですから、肉はなくなってそれで終わりよ。だから、その霊人体を持っている人間はアダメバからですから、アダメバから、その人間はあの世にいるんです。よろしいでしょうか。だから人間のアイデンティティは霊です。肉は類人、動物と同じです。皆さんよろしいでしょうか。じゃあ次시작。一心とは一つの心が神様の心です。一体も神様の体を意味。だから、アダメバの霊の心と神様の心が、一つになったら一心でしょ。そしたら神様が中に入るでしょ。体として登場してるんですから、体として心を迎える準備が一つになってるんですから、だから入るんですか。だから一体を一心一体。よろしいでしょうか。はい、次시작。一心一体一年一角、同棲時代、これが同棲時代よ。だから分けたんですから、体待っとったんですから、いよいよ愛ができるんだなと性が動き始まるでしょ。これ同棲時代だったんですよ。同棲。よろしいでしょうか。はい、次시작。アダムとエバ2人が一心一体となっており、1年になっていますが、1年が何ですか。その愛を中心として定着しよう、地上に種を植えようというのです。愛を中心として種を植えよう、それで愛しよう。いよいよ体待っとったんですから、待っとった理由が愛するためだと言ったでしょ。だからアダメバの生やが何ですか。誕生が愛する。そして種をまくってもいいでしょ。種を植える。だから子供が生まれるんですから、世にぎ代ができるんじゃないですか。意味が分かりましたか。だからその1年は何かといえば願う、すなわちその男の神様、こっちはアダムでしょ。アダムの中に男の神様、こっちはエバの中に女の神様。この願うないは同じ。よろしいでしょうか。同じですから、1年です。1年ですから、愛を中心として種を植えよう。だから種が植えられてるんですから子供が生まれるでしょう。だから世にぎ代ができるでしょう。常識です皆さん。よろしいでしょうか。じゃあ次시작。性を中心として
その核に一つに安着をします。 세우시는데 각구가 나니까 세쇼끼니 안착을する. 따라 아담의 바로 쇼가 하미사마의 쇼야. 아담의 바로 객군과 하미사마의 객군. 그래서 고도모 우무. 그래서そのことは 하미사마와 후신의 관계.だから 우치의 공부와 후신의 관계다 또 있어요. 의미가 그럽니다. 시작. 生成家庭安着時代、その次に同性家庭安着時代、その次に愛性です。準愛性安着時代です。成分合論理が上にも下にもすべて一話になることによって統一が起こるのです。だから簡単に生成時代、同性時代、愛性時代、これが成分語よ。これを通して一話統一する。統一時代が来る。意味がありましたか？簡単です。はい、시작。ここに宇宙の秘密がすべて出てくるのです。創造の過程が全部出てくるのです。これが宇宙の秘密、創造のプロセスよ。創造の過程が全部出てくる。これが宇宙の秘密。神様が通して宇宙の根本、小宇宙は人間でしょ。人間に似て作っているんですから、だから宇宙の秘密は小宇宙の秘密、人間の創造の秘密。よろしいでしょうか。だからこの創造の過程が全て出てくるこの内容。だからこの内容が分からなければ創造原理がちっとも分からないという意味です。原理論では創造原理が分かりません。これが宇宙の秘密、創造の過程プロセスです。なぜ創造したか。よろしいでしょうか。そしたら人格完成ですよ。人間はですね、霊肉を持ってるんですけど、肉はもともと人間のアイデンティティじゃないんですよ。類人猿からですね、肉が生まれる時その中に霊を入れて霊肉を持っているその人間を作っているんですから、人間のアイデンティティは霊人体にあるんですよ。そしたら、この肉はどうですか？肉は権利の自律性と主観性ですよ。この意味が何かといえば、権利が何かといえば設計図ですよ。いや、この建物を作るときもですね、ブテブテ作るんじゃないでしょう。この建物の設計図まで作ってから、設計図に合わせて材料を集めて、この具体的な建物を作るでしょう。そしたら、神様が人間に似てるんですから、神様も同じよ。何か作るとき、先に設計図を作るよ。この設計図が権利ですよ。よろしいでしょうか。なのに特にそれを創造するとき、創造が作るときでしょ。作るときの設計図だとして創造権利だという意味ですよ。創造権利の意味は作るときの権利、復帰権利は復帰するときの権利、復帰するときの設計図。だから実は単語の意味がよくわからないといけないですね。創造が作るという意味でしょ。権利は設計図よ。だから作るときは先に設計図を作っておいて、その通りに、創造権利通りに、創造の設計図通りに作るんじゃないですか。常識でしょ。よろしいでしょうか。そしたら最初に神様が肉を作るときは、肉は、最初から、その主観性と自律性を持って、その通りに成長するように、最初からプログラムしておいた、設計しておいた。だから設計した通りに、プログラムした通りに動くよ。御言葉いらない、この肉は。よろしいでしょうか。だからこの人間たち見てください、動物見てください、御言葉聞かなくても、ちゃんと成長するよ、皆さん。よろしいでしょうか。それが権利の意味です。権利の意味。そして設計図通りに、神様が最初からプログラムした通りに、自律性、主観性を持って、この肉親はですね、成長して完成するようになっている。だからこの人間の肉親に似て作っている動物、植物、そういうものも全部、権利の自律性ですよ。そして神様から最初から設計図通りに動いているんです。よろしいでしょうか。設計図から離れることはできません。よろしいでしょうか。だって最初からここに作ったんですから、設計図通りに動くように。これが肉親です。よろしいでしょうか。そしたら、これを分読しましょう。生命とは、原理の自律性と主観性のことであり、生命、すなわち原理の自律性と主観性。自律性とは、他から強いられるのではなくて、自ら進んで決定する能力である。地球は太陽を中心として回っているが、それはただ機械的に法則に従っているだけである。しかし生命は機械的に法則に従いながらも、時には自らを制御しつつ、さまざまな環境の変化に対処する。そのようにして成長しているが、それが原理の自律性である。一方、原理の主観性とは、周囲に対して影響を与える作用を言う。植物において、種を土にまけば、芽が出て、茎が伸び、葉が出るというように成長するが、その成長する力そのものは原理の自律性である。同時に植物は周囲に影響を与えながら成長する。動物に酸素を供給するとか、花を咲かせて蜂や蝶を呼ぶことなどがそれである。それが原理の主観性である。そのように生命を成長という面から見た場合には自律性であり、
周囲に影響を与えるという面から見れば主観性である。だからその生命、動物、植物、人間は生命を持っているんじゃないですか。この生命は自律性と主観性を持っている。それに持つようにですね、神様は最初から設計図でそういうふうに作ろうとしたんですよ。だからそういうふうに作ったんです。だから例えば私がどうですか、申告しないと死ぬんです。私だけじゃないよ。すべての人間がそうです。呼吸しないといけない。呼吸しなければ死ぬでしょ。皆さん分かりますか。ただこれは私の生命、私の生命を維持するためにはそういうふうにするように最初から作ったんです。だから呼吸もしないのに生きる人一人もいないよ。誰でも死ぬんです。よろしいでしょうか。だからそれが神様がすでにプログラムした通りに、私は呼吸しながら、この生命がですね維持ができるように作っている。その通りに動いてるんですよ。よろしいでしょうか。そしたらこれを私は生命を維持するためには呼吸するんですけど、これは自律性ですよ。自動的にするよ。私の意識と関係ないのに自動的にするようになっているんですから。よろしいでしょうか。なのにこれがですね、見る角度によって私が二酸化炭素を上げて酸素を呼吸するんですから、二酸化炭素を上げてこの植物にどうですか上げる。相手に影響を与える。こういうこともなるでしょ。だから見る角度によって自律性を主観性だというんですよ。だからここに書いてあるようにどうですか、この生命というこれを見るとき、それ自律性ですけど、周囲に影響を与えるという面から見たら主観性だとも言う。よろしいでしょうか。だから私は自律的に今呼吸してるんですよ。これが自律性ですね。これはそういうようになってるんですから、この生命を維持するためにそういうふうにするように最初から想像してるんですから、設計図通りに動いている。よろしいでしょうか。だから私はこれを変えることはできないんです。なのにこれを二酸化炭素を上げることによって環境に影響を与える。見る角度によって。これ主観性だと言うんですよ。よろしいでしょうか。だからどうですか、人間もそうだし、動物もそうだし、植物もそうだし、呼吸しないといけないんです。最初からそういうふうに作ったんですから。よろしいでしょうか。だからこれが権利、すなわち設計図通りに作った通りに、その動いている。プログラムした通りに動いている。この権利の自律性と主観性だと言うんです。よろしいでしょうか。はい、そうしたら次じゃ。肉親だけが自律性と主観性によって成長する。だから肉親だけが自律性と主観性です。肉親は霊人体はそうじゃありません。はい、次じゃ。神は宇宙の創造に先立って心の中に構想されたのである。それが思考でありロゴスである。だから作る時も神の心の中にどういうふうに作るんだろう構想するでしょ。これを構想がロゴスだと言うんですよ。はい、次じゃ。ロゴスが神の心に描かれた一種の設計図である。これが設計図を、いやこの建物をどういうふうに作るか構想するでしょ。構想が具体的に設計図として現れるでしょ。で設計図作ってから設計図通りに茶色を集めてこの建物を作るでしょ。これ当たり前のことです。よろしいでしょうか。だから構想がロゴスが設計図。だから設計図通りに作った。だからその神様がプログラムした通りに動く。これ当たり前のことでしょ。よろしいでしょうか。じゃあ次じゃ。そしたら次霊人体よ。霊人体は最初から死なないように作ってるんですよ。でこのどうですか、肉は120年後になったら死ぬようになっているんです。でも霊人体は最初から死なないよ。よろしいでしょうか。そしたら肉の場合は死ぬんですから、この生命を維持するためには私が意識してもしなくても呼吸しないといけないでしょう。呼吸しなければ私は死ぬよ。これは最初からそういうふうにするように神様が作るときそういうふうに設計した通りに動いてるんです。よろしいでしょうか。でも霊は最初から死なない永遠に生きるようになってるんです。だから当然、設計図通りのその自律性主観性じゃないんですね。論理的にそうじゃないですか。死ぬんだったらそれがいるでしょ。権利の自律性主観性が設計図した通りに動くないが必要でしょう。なので最初から死なないよ。霊は永遠に生きるようになってるんですよ。霊は死なない。だから当然霊人体には権利の自律性主観性が生じないんですね。よろしいでしょうか。そしたら何が生じないんだろう。そしたら霊人体がもともと人間でしょう。もともと神様の体として作っているんですから、霊人体が人間、肉はどうですか、ただ繁殖のために作っているんですから、よろしいでしょうか。そしたら、霊人体のためにですね、この責任分担を与えてるんですよ。責任分担人間に与えるとき、霊人体、だからさっき説明したように、アダム・エバの霊人体が神様の体でしょ。この霊人体が神様と心が一つになることが責任分担よ。体ですから、よろしいでしょうか。
だから霊人体に責任負担を与えてるんです、皆さん。肉親に与えてるんじゃない。肉親は権利の自立性と主観性です。肉親のために与えていません。責任分担は当然アダメは神様の体ですから、体になって神様を迎えないといけない責任があるでしょ。当然体としての責任、体として祝福したら体として責任しないといけないんですから、体にならないといけないでしょ。だから霊人体のために責任分担があるということを知らないといけないんですね。よろしいでしょうか。だから責任分担はですね、霊人体と関係あるんですよ。そしたら霊人体の心がさっき説明しているように、神様と一緒になって、この霊人体が神様の体ですから、この中に神様が入るようにならないといけないでしょ。ということは目的はそれですから、よろしいでしょうか。これが心が一つになること、これが人格完成だというんですよ。人格完成。そして人格は何かといえば人間の価格、人間の価値です。そしたらこの人間は神様が見たとき、価値が何ですか。価値は主体の欲望を満たせる性質が価値だというんです。よろしいでしょうか。例えば考えてください。皆さんの家庭で価値がないものをゴミ箱に入れるでしょ。ゴミ箱に捨てるんじゃないですか。なぜ捨てるものは私が欲しがる欲望、満たせる内容が何もないから。少しでもこれ欲しい欲望がある、これに対して、そしたら価値があるという意味ですから捨てないよ。よろしいでしょうか。ただ価値は対象が主体の欲望を満たせる性質をどれくらい持っているか。性質が多ければ多いほど価値が高いよ。そしたら神様が見たとき、アダメは体でしょ。体が 10% 体になっているか、 20%、 30%、 80%、 100%、 この体にどんどん 100% になったとき、もっと神様が願う性質を持っているし、価値がある人間でしょ。なのにその堕落した人間は神様の体になっていないですから、何の価値もない人間になっている。だから堕落した人間は神様主体である、人間の主体が神様ですから、神様の願う欲望を満たせる性質が何もない。だから何の価値もない人間になったと言うんです。意味がわかりましたか。だから人格はですね、人間の価格、人間の価値です。そしたら価値は誰が評価する？主体。だから主体の欲望をどれぐらい満たせる性質を持っているか。そしたらこの心が神様の心と一つにならないといけない。それをどれぐらい一つになっているかが問題ですよ。よろしいでしょうか。そしたら心には超地位があるんです。超地位。そしたら腸がどれぐらい一つになっているか、血がどれぐらい一つになっているか、胃がどれぐらい一つになっているか。これが問題でしょう。そしてこの超地位がバランスよく成長していきたいと。これをですね、人格者だと言うんです。だから人格は何と関係ある？霊人体、そして責任分担と関係ある。この中が入らないといけないですね。人間に責任負担を与えたと言ったとき、責任負担は陸心のためじゃありません。陸心はどうですか、神様の体じゃないですから、体としても120年間の体よろしいでしょうか。アダメバは。だからもっともっと、神様は永遠なる方ですから、永遠なる体。そのアダメバの霊を。だから霊を全っったとき、神様が霊になるよ。だから心の神様、無形の神様が、見えない神様が、体をまとったとき、目に見える神様、雪の神様、昼の神様になる理由がそこにあるんです。よろしいでしょうか。じゃあここまで理解できたんですね。じゃあそしたら今度しましょう。霊人体の成長は、ただ責任分担を完遂することによってのみなされる。のみよ、のみ。だから霊人体は権利の姿勢、主観性いらないよ。最初から死なないんですから。なのにこの霊人体の成長は何の意味？体としてどれぐらい、この何%体が準備ができているかの意味でしょ。だから責任分担を通してのみよ。はっきり書いてあるでしょ。のみと。よろしいでしょうか。これをしてのみ霊人体は成長する。そして霊人体は神様の体にならないといけないですから、どれぐらいの体に 10%、20%、30%、どれぐらい体になっているか。これが成長の意味です。意味がわかりましたか。これは責任分担を通してのみよ。霊人体は。これ正しく知らないといけないですね。じゃあそしたらここ見てください。さっき説明しているように、じゃあ神様の心はさっき天心です。天が神様ですから。だから神様の心を天心だとも言うし、また本心だとも言うんですよ。この人間の心の元の心ですよと。だから見る観点に違うんですよ。よろしいでしょうか。だから神の心は天心、天心は本心。よろしいでしょうか。なのにこの心はですね、この価値を追求するんですよ。なぜこの心はどうですか、この心と体があるんですけど、この心的な要素と体的な要素、この体も心的な要素、体的な要素があるんですから、お互いに通じることができる。そして神様のこの本体体は無形です。目に見えない。だからまるでこの心と同じですから清楚的です。目に見えない。よろしいでしょうか。なのにこの心はですね、超地位の記録があるんですよ。なのにこの腸はですね、
この愛を、愛という価値を追求するんですよ。絶対愛という価値。そして地はですね、絶対真理を追求するんですよ。権利を追求する権利。よろしいでしょうか。次、義は絶対善を追求するんです。この愛、真、善、この価値を追求するんです、神様が。すなわち、愛したいのよ。だから、情が何かといえば、感じるという意味です。感じる。知は知る。義は決意する。よろしいか。なのに、情は感じるという意味だったら、感じることは2つあるんじゃないですか。不幸を感じる、幸福を感じる。よろしいか。そしたら、人間は何人というよりも、不幸を退けて幸せになりたい。不幸が好きな人一人もいないでしょ。だから、幸せを感じたいでしょ。そしたら、人間は神様に似てるんですから、神様も同じよ。神様も不幸を退けて幸せを感じたいんです。よろしいでしょうか。そしたら幸せを感じるんですけど、いろいろよ、人間の場合は。見て幸せ、見て喜ぶ。幸せでしょ。聞いて喜ぶ。幸せでしょ。触って、触られて喜ぶ。食べて喜ぶ。匂い嗅いで喜ぶ。それで肉的五感、霊的五感を通して、喜びを感じたいでしょ、人間は。よろしいでしょうか。でも、神様はそうじゃないんですよ。神様は、創造する前は、一人しかいないよ。見るものもないよ。聞くものもないよ。触るものもないよ。何もないよ。神様一人しかない。創造する前は、何を見て、何を聞いて、何を触って喜ぶんですか。何を食べて喜ぶんですか。関係ありません。そしたら神様は、創造する前の神様、生成時代の神様は、自分一人しかいない。なのに男と女が一つになっている。心は何を願っている？誕生の愛を願っている。すなわち、誕生の愛を通して喜びたい。愛を通して。愛を追求するのよ、愛を。愛を通して喜びたいよ。人間は、愛を通して喜びたい。見て喜びたい。聞いて喜びたい。いろいろ、喜びの内容がいろいろあるんですけど、創造する前は、神様は見るものも聞くものも触るものも何もない。なのに、誕生が一つになっている。体が一つになっている。誕生の愛を感じたい。その誕生の愛を通して感じて、感じて、喜びたい。なのにこれができないんですから、分ければいいんだ。分けるときは内輪が必要だな。体が必要だな。だから相続が始まるんじゃないですか。よろしいでしょうか。だからこの価値を追求する。だからこの愛のために、どうですか。どういうふうに作ればいいか。だからこの地から相続権利が現れるんです。設計図が現れる。そしてこの権利を作ったならば、設計図を作ったならば、決意するんじゃないですか。作るぞ。よろしいでしょうか。そうして作るんじゃないですか。我々と同じよ。よろしいでしょうか。だから価値を追求する神様が。じゃあそしたら、人間の霊の心も同じよ。人間の霊の心も価値を追求するんです。肉の心は価値を追求しません。よろしいでしょうか。肉の場合は生存しないといけないんですから、生存のために生存を追求するんです。生存。よろしいでしょうか。だからお腹が空いたら、心が、肉の心も調子があるよ。感じる分がある。よろしいでしょうか。そしたら、お腹が空いたら気持ち悪く感じるでしょ、腸が。だからそれを不幸を退けて幸せになりたくないので、ご飯食べるでしょ。ご飯食べることによって体生存維持ができるんじゃないですか。だから体、これが死ぬようになってるんですから、この体、肉の体を生存維持のための調子を、価値じゃありません。愛じゃないんです。愛じゃないんですよ。真理じゃないんです。この愛、真理、善じゃありません。いや、犬が、愛を追求します。犬が、真理が学びたい。あなたたちは真理関心がないなくても、私はお父様から真理学びたい。御言葉学びたい。私は善を行いたい。そういう犬ある？ないんです、皆さん。よろしいでしょうか。だから、霊人体だけがですね、価値を追求するんです。よろしいでしょうか。なのに、この霊人体の心は本心と良心があるんですよ。本心は神受心。よろしいでしょうか。そして良心は自分受心。自分が善であることを追求する。なのに、この人間の霊の心が本心になったら、神の心、本心と同じでしょ。そしたら一心になるのよ。一心。いや、神の心も本心、人間の心も本心ですから、同じ本心ですから一心でしょ。一心になったならば、神様が入る。だから、人間の霊人体は全部、本心の良心があるんですけど、全部本心になるようにすることが、人間の責任分担。霊人体の責任分担。霊人体の成長だというんです。だからこの人間のこの霊の心もですか、この超、地位が愛、真、善、この3つの価値を追求するんです。そしたら、追求する価値が同じですから、一つになることができるでしょう。この重要作用と合意して。意味がわかりましたか。
ええ、だから神様の心も価値追求するし、人間の霊の心も価値追求するんです。ただこの人間の心は神自身の本心と自己心の良心がある。よろしいでしょうか。そしたら全ての人間が自己中心じゃなくて神自身になるんだったら、全部 100% 本心になるでしょ。そしたら人間の霊の心も本心、神様の本心、そしたら本心の本心ですから一心になる。一心になった時、その人間はどうですか、人格完成だと言うんですよ。100% あなたは価値のある人間だと言える。そしたら結局この蝶とこの蝶が一つにならないといけないですね。よろしいでしょうか。そしたらじゃあ皆さんはどれぐらい一つになってるんですか。例えばこの蝶はですね、感じると言ったでしょ。この堕落世界見て神様がですね、神様が気持ち悪い、そして次でもこれを救ってあげたい、そういう気持ちを持っているとしましょう。なのに皆さんがまだ復帰されていない皆さんの家族、子族を見てですね、この人々サタンの側ですから気持ち悪い、早く分別しないといけない。2番目はでもそのサタン側の人間をですね、神側にですね救ってあげないといけない、そういう心を持っている。これが問題じゃないですか。だからお祈りの中にもあるでしょう。この人間たちはですね、悪を見てもですね、チェンチェンのどうですか、それに反発する心がない。なぜ自分が悪ですから。よろしいでしょうか。だから同じく感じないといけないんですよ。神様がこの世を見て喜ぶんだったら私も喜ぶ。で喜びとして感じるんだったら私も喜びとして感じる。神様が気持ち悪く感じるんだったら私も気持ち悪く感じる。これが腸が一つになることでしょ。腸が一つになることじゃないですか。神様の腸と私の腸が一つになってこそこの心が一つになるって意味じゃないですか。心が腸、地位の道の機能するんですから。だからこの神様のその心の腸が感じて喜びとして感じるとき私も喜びとして感じないといけないでしょ。よろしいでしょうか。だから皆さんのその家族とか復帰されていない家族を見ていや悲しみとして感じるんだったら、そして早く救いたいという気持ちを神様を持っているんだったら、救いを通して喜びたいという心を持っているんだったら、私も自分が復帰されていないこの自分の家族を見て悲しく思わないといけないし、そのように感じないといけないし、そして早く救ってあげたい、そういう気持ちを持たないといけないでしょ。その時心情一体化じゃないですか。心情一体化、腸の一体化、腸が一つにならないといけないんじゃないですか。意味がありましたか。そしてそれだけじゃないよ。神様は地を全知です。御言葉が全部わかる自分の御言葉ですから。なのに私は無知真理が全然わからない、御言葉に関心がない、そんな御言葉いらないでしょう。そしたら地が一つにならないでしょ。だから無知には関心がない、その感性がないと言うんです。お父様がおっしゃるでしょ。無知には感性がない。これが 100% 無知を起こして全知になった時、この知と一致するでしょ。よろしいでしょうか。次神様はこの決意する、この微妙なとに 100% やるぞ。私がどうですか、やりたいこの微妙な必ず勝利するぞ。この決意と同じく私もですね 100% 微妙なとに頑張るぞというこの決意が一致してるか。これが一つになってこそこの神様の本心と私の本心が一致するんじゃないですか。それで私の心が全部本心になったという意味でしょう。これ当たり前のことじゃないですか皆さん。だからこの心情一体化、そして無知を完全に、無知には完成がない、この知にならないといけない。神様は無知じゃないんですから。よろしいでしょうか。だから腸が一つになるし、知が一つになるし、意が一つになった時この心が一つになるんじゃないですか。意味が分かりましたか。だからこの腸、知、意がバランスよくどうですか発展していかないといけないですよ。バランスが取らなければどうなるんですか。話にならないでしょう。いや例えば考えてみてください。この世でもそうじゃないですか。体は20歳よ。そしたらなのにその人の心が、知がですね、5歳ぐらいの頭よ IQ が何歳の扱いする。体は20歳、頭は5歳、何歳の扱いする。5歳の扱いするでしょう。よろしいでしょうか。人間の価値はですね、心を中心として価値です。いや動物は、豚の心関係ないよ。豚が何キロ、その豚の肉を1キロで300円、2キロへ600円。豚の価値はどうですか。体を中心とした価値です。豚のこの心は、この豚は心がいいから高い、そんなことないんです。でも人間は偉大な人だという時は体を意味するんじゃないよ。体が大きい人じゃないよ。心がどれぐらい豊かな人間か。だから人間の価値は心と関係あるんです皆さん。よろしいでしょうか。だから体がいくら20歳のその人だとしても、心がですね、知が IQ が5歳だったら5歳の扱いするあなたは5歳の価値ですと言うんですよ。そうでしょ。これ当たり前のことじゃないですか。
ブタだったら関係ないよ。20歳ぐらいのブタだったら20歳の扱いするよ。でも人間はそうじゃない。それがその人間とその動物の違いです。よろしいでしょうか。そしたら、また、どうですか、本当に、どうですか、頭は大学教授のようになっている。韓国でそういうことがあったんじゃないですか。大学教授がですね、いろいろどうですか、このお金が必要ですから、早く遺産をですね、相続してもらいたい。そうしたら早くその親が死なないといけないですから、親を殺したんじゃないですか。じゃあその人は、血はパッチリでしょ。血はパッチリ。この世的に見たら、なのに親に対する愛がないでしょ。そしたらこの人は人格者ですか。人格者じゃない。だから、腸、地位がバランスよく、腸が70だったら血も70。バランスよくをどんどん成長していかないといけない。これが人格だというんです。バランスが、腸、地位がバランスが取れたこと。品格、人間の品格。よろしいか。人間の品格を人格だと言うんです。意味がわかりましたか。ここまで理解できてきたんですね。そしたらこの内容ですね、裏付ける内容ですね、奮読してみたいと思います。じゃあ、시작。本心は人間の本来の心です。その次に天心は神様の本来の心です。だからその本心は人間の本来の心。だから人間が堕落しないで、この本心に従ったら完成ができるでしょう。だから本来、神様が願っている本来の心、これ本心です。それで天心は神様の本来の心、すなわち本心。よろしいでしょうか。だから天が神様を意味するんですから、神の心は天心。天心は神様の本来の心、本心です。よろしいでしょうか。だから神様の本心と人間の本心が一つにならないといけない。本来ならば。そしたら堕落しないでしょう。よろしいでしょうか。はい、じゃあ。清掃的な存在が神、無形の神。だから清掃的な存在。神様の心も人間の心ももともと清掃は目に見えないよ。清掃が心でしょ。だから清掃的な神という意味は心的な神だという意味ですよ。だからもともと神の心も人間の心も見えない。だから、なのになぜ清掃的だというか、これは神様の心を意味するんじゃない。神様の体が清掃的だ。神様の体が心的だという意味です。だから心が見えないから、神様も、体が清掃的、すなわち心的ですから、当然見えないでしょう。そういう意味です、清掃的な意味が。だから当然、清掃的な神様、体が清掃的ですから、当然目に見える形がないでしょ。だから無形の神様だと言うんです。意味がわかりましたか。だから神様の体が清掃的、すなわち心的ですから、だから心は見えないでしょ。だから当然目に見える形がないでしょ。だから清掃的な神様ですから、当然無形の神様。意味がわかりましたか。はい、次じゃ。心と体との関係に等しく、原因的なものと結果的なもの、内的なものと外的なもの、そして主体的なものと対象的なものとの関係を持っているのである。心と体とが完全に一つになってこそ、完全なる人格を作ることができる。だから心と体が一つになって完全なる人格です。人格。そしたら心が権威的ですよ。例えばこれ私が今動かしてるでしょ。体がなぜ動かしてるんですか。結果的に体が動かしてるんですけど、心が権威的に、心が命令したがゆえに結果として体が動かしてるでしょ。だから心が権威、体は結果、当たり前のことでしょ。そしたらアダメバの霊人体も同じよ。霊の心が主体的でしょ。権威的。だから心が神様を受け入れるという意志にならなければ、その中に神様入ることできないんです。だから意志になって一体でしょ。一体一心はありません。一心一体ですよ。一心にならなければ一体にはなれない。だから一心になること、心が一人になることが人格完成。よろしいでしょうか。今わかりましたか。じゃあ次、시작。体は心の対象として心と相対基準を作って自助作用するようになれば、体は心を中心として円形運動をすることによって合成一体化する。そうして心が神の対象となり、神を中心として回転して神と合成一体化し、体がこのような心と合成一体化するようになれば、その個体は初めて創造目的を完成した人間となるのである。これを正しく知らないといけないですよ。体は心の対象であって神様の対象じゃありません。ここに書いてあるように心が神様の対象ですよ。体は心の対象ですよ。だからこの前も皆さんに言ったことがあるでしょう。権利俺では構成的に鬼大三大祝福の中で一番構成的に鬼大、神様心体その完成した人間なのにこれ中受作用ですから、体が神様の対象になるという意味でしょ。これ中受作用の表ですからなりません。ただそれ嘘だと私は言ったんじゃないですか。体は心の対象です。すなわち体は直接に神様と通じません。よろしいでしょうか。
だから心が神様の対象なのに体は心の対象だから心が神様と一つになれば体は心愚か権威体は結果ですから体は心の命令に従うんですからだからこの神様と一つになっている心の命令に従う体になるんですだから体が心の対象心が神様の対象です体が神様の対象じゃありませんよろしいでしょうかそんな嘘言っちゃいけないわかりましたか体は神様の対象になれません従じませんよろしいでしょうかだから神様が聖相的な神心的な神様ですから神様はどうですか、目に見えないよ体霊の体も肉の体も神様見えない肉眼で霊眼で見えないだから相対になれないんですそしたら神様を投入して分かる心の方ですから霊人体の心の中に入ったら心が分かるよ心がよろしいでしょうかだから心が神様の対象よ意味が同じだかこれ正しく知らないといけないですね、じゃあ次シジャマタイ福音書5章48節にイエスがそれだからあなた方の天の父が完全であられるようにあなた方も完全なものとなりなさいと弟子たちに言われた、神様の似姿にならないといけないでしょだから神様と同じ腸同じ地だから無知だったらいけないだから無知には完成がない同じ意同じ超地にならないといけない神様のにならないといけない神様は完全なら 100% でしょ絶対愛絶対真理絶対善じゃんすかだからそういうにならないといけないよろしいでしょうかだから神様が完全であるようにあなたたちも完全なる人間になった時完全なる人格だという意味ですよよろしいでしょうかはい次シジャ人間が神様に似て完成し絶対者の息子だ娘だと呼ばれうる人格者の姿を確保するには天が定めておいた絶対的基準の道を歩まなければならないという意味ですその中で最も重要なものがまさに絶対性の基準です、これが平和神教12番のメッセージじゃないですか平和神教12番ここで題目がこれじゃないですか天一国の民の証明的な責任が何か神様の似姿になって人格をしてならないといけないその似姿は絶対性を通してできる的な方理由がアダムエバのフリーセックスだったんですからエプソルトセックス絶対性じゃなくてフリーセックスだったんですからだから神様の似た人格者の姿になるためには神様の息子娘になるためにはエプソルトセックスじゃないといけないだから統一教会が純潔定数を守らないといけない統一教会が話してるんじゃないですかそれしかないんですからそれが神様の似姿になる方ですからそれが人格者の道ですからよろしいでしょうはい次シジャ心を知らずにはその人格がわからないだから心が権威で心が命令するのに体が結果的に動くんですから体は心に命令に従ってだから心が分からなければ人格が分からないんです。はい、次じゃ。人間の心はその作用において知情意の3機能を発揮する。そうして人間の肉親はその心の命令に感応して行動する。これを見るとその肉親は心、すなわち知情意の感応体としてだから心は知情意の超知意があるんです。肉の心にもあるよ。なのに肉の心は肉の成長のための超知意。よろしいか。なのに霊は最初から成長がいらない、最初から死なないんですから。よろしいか。だから霊は価値追求する。肉は価値追求するんじゃない。意味がわかりましたか。はい、次しゃ。その行動は真美善の価値を追求するものとして現れるのである。神はどこまでも人間の心の主体であるので、人間の心の主体よ。体の主体じゃありません。体の主体は心。よろしいか。心の主体は神様。よろしいでしょうか。はい、次じゃ。知情意の主体でもある。したがって人間は創造本然の価値実現欲によって心で神の本然の知情意に感応し、体でこれを行動することによって初めてその行動は創造本然の真美善の価値を表すようになるのである。価値追求する。人間もそうだし、人間の心の主体である神様も知情意を持っているんですから、心の機能知情意を持っている。だからお互いにならないといけない。よろしいでしょうか。そしたら例えば神様の心が感じるでしょ。そしたら、エヴァさんがその天使と関係を結ぶことを嫌がる心を持ってるでしょ。それ見て不幸を感じるんじゃないですか、神様が。そしたらそれ見てエヴァさんも不幸を感じないといけないでしょ。その天使ルシェルと仲良くすることを神様は嫌がる。だから神様が嫌がるんだったら私も嫌がる。そしたら腸が一つになるでしょ。そしたら堕落しないよ。意味が分かりましたか。だから心情が一つになっていない、心が一つになっていない、だから堕落してるんです。皆さんこれ当たり前のことじゃないですか。よろしいでしょうか。はい、次しゃ。
絶対者である神の誠の愛を中心とした絶対的価値観である。それがまさに未来社会に対比するために今日切に要求される新しい価値観である。本来の人間とは神の心情、神の愛を持った人格の完成者のことである。ここで人格とは心情を中心として地上位の機能が均衡的に発達した品格のことである。だから心は超地位の機能があるんですから、超地位がバランスよく成長した品格を意味するんですよと。そしてこの超地位は価値を追求するんですから、だから神様が見たときどれぐらいの価値のある人間か、100% の価値のある人間にならないといけない。神様の似姿にならないといけない。神様とちょっと一つ、神様とちっと一つになるためには無知を克服して完全に御言葉が分からないといけない。当たり前のことでしょう。よろしいでしょうか。次시작。価値は主体の欲望を充足させる対象の性質であると規定する。だから主体の欲望、主体の願う内容を充足させる内容、性質を私が持っていないといけない。そしたら完成した人間は 10% だったら 10% の価値、20% なら 20%、100% なら 100% の価値のある人間でしょ。堕落した人間はゴミでしょ。いや、神様いたら堕落した人間はゴミじゃないですか。近い道が何もない。神様を願う。神様の人間の主体が、じゃあ、ここ、今度して、神様は人間の主体。じゃあ人間の主体が神様ですから、神様の欲望を充足させる人間の性質が人間の価値でしょ。なのに、堕落した人間は神様言った時、神様が願う内容が何もないよ。だから価値のない人間でしょ。だから堕落した人間は神様が見たらゴミよ、皆さん。パンブチ以下の人間、価値のない人間だと言うんじゃないですか。神様の欲望を充足させる、その人間の性質が何もないんじゃないですか。よろしいでしょうか。人間の主体は神様です。だから人間の主体は神様。主体は神様でしょ。神様の欲望を充足させる人間の性質が人間の価値だという意味じゃないですか。そしたら堕落した人間は何の価値のない人間よ。だから堕落した人間は意味が同じだか。そしたらこれはもし堕落しないで神様が願っている、神様が欲望が願うんですから、願っている内容は 10% なら 10%、20%、30%。これが人間の価値よ、人格よ。人格の完成、価値の完成。そしたら 100% になったら神様と完全に言ってるでしょ。よろしいでしょうか。そしたら人格完成よ。だから霊人体の人格完成。よろしいでしょうか、皆さん。正しく知らないといけないんです。はい、次시작。心情は愛の源泉であり、人格の核心である。心情が乏しければ、いくら知識をたくさん持っていても、いくら体力があっても、いくら強大な権力があっても、人格者とはなり得ない。世俗的概念では、人格者とは一定の特性と知識と健康を備えた人間を言うのであるが、統一思想において人格者とは、神の心情を体実し、愛を実践する人を言うのである。重的、王的価値観を実践する。一言で表現すれば、人格者とは万人と万物に対して神の誠の愛を実践する人である。だからこのような人格者の定義と少し違うでしょ。よろしいでしょうか。だから統一教会で話している人格は神様から見た時価値がある人間。でもこの人間たちは神様がいないんですから。よろしいでしょうか。だからこのようなその全体的な人間共通の価値から見るんじゃないですか。よろしいでしょうか。だからその人格という単語は一緒に誓っていったとしても中身が違う。なぜこのような権利系の非権利世界ですから。形は同じ。でも中身が違う。人格という単語はこの世でも違うよ。でも違う。だからここにはっきり書いてあるんじゃないですか。よろしいでしょうか。だから統一教会で話しているその価値は、どうですか。神様から見たとき価値がある人間が人格者よ。よろしいでしょうか。今頃見せたか。じゃあ次시작。ここで皆さんが知っておくべきことは、無知には完成がないという事実です。無知には個人の完成がありえないという事実を皆さんが知らなければなりません。こうした意味で統一教会が必要だということです。だから統一教会必要ですよ。神様の似姿にならないといけないですから、神様のちょっと一つ、神様のちっと一つ、神様の一と一つにならないといけない。神様は無知じゃないでしょ。チェンチでしょ。チェンチチェンの。だから我々もチェンチにならないといけないよ。よろしいでしょうか。だから無知だったら完成ができない。そしてここではっきり見てください。個人の完成です。個性完成じゃありません。後で説明しますけど、個人の完成を基本的に個人完成、個人、家庭、一族、民族、国家、世界、天中、神様、8段階の完成です。個人の完成、個性完成じゃありません。正しく知らないといけないですよ。よろしいでしょうか。はい、次시작。絶対善である神様。チェン
神様の超知意、意が絶対善を知識するでしょ。だから絶対善である神様ですよ。当たり前のことでしょ。はい、次、じゃ本心が思考するこの絶対的な善。なのに人間は、霊人体が本心と良心があるんですけど、本心は絶対善を知識する。だからそしたら神様の本心とどんどん一つになろうとするでしょ。神様が主心だという意味です。なのに良心はいや、自分が善であることを知識する。だから実行受信。だから神受信か実行受信かよ。二しかないんです。なのに人間はなぜ堕落してる？良心のために。皆さん正しく知らないといけないですよ。堕落する前は本心と良心しかないよ。でも本心は神受信、良心は実行受信。そしたら神様受信としては堕落しないでしょ。いや、神様が取って食べるなと言ったとき、神主になったら取って食べないでしょ。なのに良心は、いや、取って食べてもいいじゃん。良心のために堕落してるんですよ、皆さん。正しく知らないといけないんですね。何バカバカしい話してる人が多いんじゃないですか。真理がちっともわからないからですね。はい、次、しじゃ。人間の心は常に自分が善であると考えるものを思考する。このような心を良心という。これが良心を。だから本心は絶対善ですから、絶対善が神様でしょ。だから神受信。良心は自分受信。自分が、どうですか？これが善である。正しいである。これが良心を。だから良心のために堕落したんじゃないですか、皆さん。意味わかりましたか？じゃあ、公正完成ではなく、個人完成、人格完成です。さあ、시작。個人完成、すなわち人格完成。アダムの個人完成。よろしいでしょうか。だからさっき説明しているように、個人、家庭、一族、民族、国家、世界、天中、神様、8段階の完成を。公正完成はありえません。はい、次、시작。じゃあ、それではこれ見てください。いや、公正。公正は英語でキャラクターです。キャラクターを公正。それに対して人格とか人生はですね、パーソナリティですよ。よろしいでしょうか。そしたら、訓読します。시작。対極が人格的な神であるという事実に対しては知ることができなかった。じゃあ、権利に書いてあるんですけど、この英語の権利を見てください。人格はパーソナリティですよ。このパーソンは人、人間です、人間。そして、ナルは AL、ナルは形容詞を作るとき。だから人間のという意味ですよ。この ITOI はですね、性質、人間の性質。だから人生、人格を意味するんですよ。だから、この人格をパーソナリティ。こういうふうに、紹介してるんですね。よろしいでしょうか。だから、このポステナリティ、その人格を人生完成です。公正完成じゃありません。そしたら次、시작。神がこのように偉大な洗礼ヨハネまでも使わして。じゃあ、権利語の182ページ書いてあるように、偉大だ。人間が偉大だというとき、体を意味するんじゃないよ。だから、ポステナリティを。ポステナリティ。だから、人間の性質。その心が超地位がバランスよく、これが人格だと言ったでしょう。だから偉大だと言ったとき、千年言われが体が大きいという意味じゃないよ。心を意味する。だからパーソナリティを意味するんですよ。だからパーソナリティが人格ですよ。この人人格者だな、偉大な人だな。よろしいでしょうか。だからパーソナリティが人格完成、個人完成。よろしいでしょうか。はい、次じゃ。無形の神は人格的神ではありません。なのに無形の神様は人格じゃないんですよ。なぜ？体まっとって人間になるんですから、人格になるんですから。だから神様は神格よ、基本的に神格。神格は、神様は当然神格、人間は人格。だから自分の体でアダムエバの人間の体まっとう前には人格じゃありません。だから先週皆さんが説教したことがあるでしょう。今までこの人間たちが、その人格的な神様を知らなかった。これ2009年度12月ですか？その御言葉語ったんじゃないですか。統一教会も同じよ。ちっともわからない。2009年度に語っているその御言葉は、今まで、人格的な神がわからなかった。神様は、創造する前の神様は無形の神様。その神様は神格よ、人格じゃありません。だから自分の体である頭の体まっとった時人格の神になるんですよ。だから当然、無形の神は人格の神ではありません。だからパーソナリティ、人間がないんです。よろしいでしょうか。はい、次、じゃ。人間は誰でも他の人が持っていない特性を各々持っているので、その数がいくら多く増えたとしても、個性が同じ人は一人もいない。この個性はそれぞれ人間たちが全部違うでしょ。同じ人間を、人間性、人格は持っているものの、人性は持っているものの、別でしょ。だからこれ個性だとね、これ。個性完成じゃないんです。個性はあなたしか持っていない。あなたしか持っていないのに個性完成しなさいということはおかしいでしょう。神様が願うものは、あなたとあなたは同じ人間。人間だから人間性があるでしょう。
人間性は人間として心と体を持っているでしょうと。心は調子があるでしょうと。この調子、心が神様と一つにならないといけない。それを願ってるし、あなたがこのと同じ人間、同じ女性だとしても、別の、この人、あなたしか持っていない個性を持っているんですね。あなただけ持っているこの個性完成しなさい。論理の矛盾でしょう。個性完成はありません。よろしいでしょうか。バカバカしいんですね。はい、次、したがって神に内在しているある個性体の主体的な二性聖相に対する刺激的な喜びを相対的に起こすことができる実体対象は、その二性聖相の実体として展開された一個性体しかないのである。じゃあ、その英語の現状を見てください。あなたしかないこの個性はパーソナリティじゃないでしょ。じゃあ神様が持っているものはキャラクタリスティックよ。デュアルキャラクタリスティック。キャラクタリスティックから神様が持っているデュアルキャラクタリスティックからキャラクターが出るでしょ。だからここキャラクターだと言わないといけないのにパーソナリティだと翻訳してるでしょ。だから英語の権利語もめちゃくちゃじゃないですか。意味がおろしたか。だから神様が持っているこのガーズでしょ。ガス、デュアルキャラクタリスティック。神様が持っているキャラクタリスティックからキャラクターが現れるでしょ、個人が。だから神様が持っている性質、この性質はあなたしか持っていない。そしてこの性質はあなたしか持っていない。だから全部唯一無二の存在じゃないですか。これは個性でしょ。そしたら神様が持っているキャラクタリスティックからキャラクターが現れないといけないでしょ。なのにこのパーソナリティ、これはパーソナリティはさっき説明したように人格でしょ、個性じゃなくて。なのにこの個性をパーソナリティと言うんですから、だから英語の権利語めちゃくちゃ。だから個性とその人格の意味がよくわからないからこうなってるんですよ。はい、次、心と体とが完全に一つになってこそ完全なる人格を作ることができる。だからここはパーソナリティでしょ。なのに人格なのに、ここはキャラクター、ここはキャラクターなのにパーソナリティ、めちゃくちゃでしょ。だから人格との個性の区別ができていない。だから統一教会は個性完成言うんですから、とんでもないんじゃないですか。だから個性完成ではなく個人完成、人格完成です。よろしいでしょうか。さっき説明したでしょ。ここでも個人の完成、無知には個人の完成よ。個人の完成、個性の完成じゃない、個人の完成。よろしいでしょうか。じゃあそしたら、じゃあ分読します。じゃあ人間は誰でも他の人が持っていない特性をおのおの持っているので、その数がいくら多く増えたとしても個性が同じ人は一人もいない。私が2022年度8月7日、心は目的思考というこの題目で説教したことがあるんですよ。私もあまりにもその英語の権利語を信じすぎたのよ。だから、この内容の中にこの個性が英語で言ったらパーソナリティと書いてある。次は個性を完成した人間。この内容はキャラクターと書いてあるんですよ。だからこの個性とこの個性同じ個性でしょ。いやこっちも個性が全く同じ人はない。こっちも個性でしょ。なのにこの個性とこの個性は漢字で見たらよくわかるんですけど、英語見たらわかるよと言ってこの個性はパーソナリティと書いてあるんですよ。英語の権利語はこれはキャラクターと書いてあるんですから、この内容でこの時ですね説教したことがあるんですよ。でも実は間違ってたんですよ。この個性はキャラクターですよ。この個性完成の意味は人格完成の意味ですからパーソナリティですよ。だから反対に書いてあるでしょ。だから私が話したい内容は、いや個性、これが個人が唯一無二の性質を持っている、これが個性ですね。そしたら個性完成とは言っちゃいけないでしょ。人格完成だと言わないといけないでしょ。そしたら最初からこれを個性ですよ、これを人格ですよって言ったら最初からこんがらないでしょ。なのにこっちも個性が唯一無二です、そして個性完成しないといけない、同じ個性言ったらこんがらがるでしょ。意味がおろしたか。だから今日の時間からですね、個性完成という単語は捨ててください。とんでもないですから。だから個性は個々人が持っている唯一無二のものの他の人は持っていない。これが個性、キャラクターです。それに対して完成は個性じゃなくて、あなたしか持っていない個性完成して何をするの？最初から完成でしょ、ある面では。意味わかりましたか？だから人間が共通している人間性、人格の完成しないといけないでしょ。あなたとあなたは同じ女だとしても個性は違う。個性を完成することを願わない。あなたも女だったら、人間だったら、同じ女、人間でしょ、共通してるでしょ。そしたら人間性完成、人格完成しなさい。これを願わないといけないでしょう。個性完成じゃなくて。だからこれからですね、個性完成という単語を捨ててください。こんがらがるんです。人格完成よ。だからはっきり書いてあるように、個性完成ではなく、
個人関係、そして個人の人格関係。だから個人関係、人格関係。これで統一しないといけないんですよ。これから個性関係という単語を捨ててください。それありえないんですから。個性は全部違うのに個性関係捨てに個性関係よ。意味わかりましたか？じゃあ、まとめます。じゃあ、霊界と肉界を有形地帯世界、無形地帯世界じゃありません。それも全部捨てないといけない。そして形は目に見える形、相は目に見えない形です。よろしいでしょうか？そしてこの目に見える、目に見えないときは、肉眼、霊眼全部意味するんです。よろしいでしょうか？じゃあ次、その肉眼と霊界があるんですけど、霊界は地獄、チャチ霊界、中間霊界、楽園、天国、この5段階の霊界があるんです。よろしいでしょうか？じゃあ次、有形世界とか有形地帯世界、無形世界とか無形地帯世界、これはありえないんです。全部捨ててください。そして、不可知と再臨、ありえないんです。だから権利がちっともわからないからですね、この非権利的な単語を使ってるんです。よろしいでしょうか？だから権利語はクリスチャン向けだというんですよ。権利がちっともわからないクリスチャン向け。だから、権利が分かってみたら、不可知はありえない。再臨の分かる、それ、ありえないんじゃないですか。意味がわかりましたか？肉は最初から死ぬようになっている。再び生きて、再び不可知するんだったら、霊界作る必要がないよ。よろしいでしょうか？だから、肉は死ぬようになっている。再び不可知はありえません。よろしいでしょうか？次、霊人体は最初から死なない。なのに不可知がある？ないよ、皆さん。だから、不可知とサイレンという単語は非権利的な単語ですから捨てないといけない。そしたら、権利語のサイレンも捨てないといけない。不可知も捨てないといけない。すぐわかるでしょう。意味がわかりましたか？じゃあ次、宇宙の秘密。すなわち、創造のプロセスは、アダムからエヴァを創造しているんですよ。だから再創造もアダムからエヴァを再創造しないといけない。アダムが暴れ者を失ったんですから、誰に？サタンに。だからサタンから取り戻さないといけない。反対ゲロです。よろしいでしょうか？次、時代は生成時代、統制時代、愛生時代。これ成分語です。それで一心。生の時一心になったら一体に分になる。一体になると分して。そして一年、同じ願い。で、一学、一つになる。これが成分語です。だから、一心一体一年、以下この意味が分からないといけないですね。よろしいでしょうか？じゃあ次、人格関係よ。陸神は、権に、すなわち設計図通りに、作るときにこういうようにですね、自律性主観性を持ちに作っているんですから、その設計図通りに動いているんです。そして、この正常、陸が正常するようにするんですよ。だから、これを無視したらですね、どうですか？陸は死ぬよ。霊人体は無視しても死なないよ、最初から。永遠に作ったんですから。意味がわかりましたか？陸は、これを無視したら死ぬよ。自律性主観性無視したら死ぬ。でも霊は最初から死なない。だから、霊があるんですから、権利を無視することもできるよ。だから堕落もあり得るよ、皆さん。よろしいでしょうか？それが分からないといけないですね。だから、その霊人体が神様の体ですから、人格感性はですね、人間の価値の感性でしょ。これは、そのために霊人体が本当に神様が願う。神様と一心一体になるように。これは願ってるでしょ。だから、この霊人体の完成のために、責任分担を与えてるんですよ。よろしいでしょうか？だから責任分担は人間の霊人体のために与えている。陸のために与えているんじゃありません。よろしいでしょうか？次、人格とはですね、心情心として、地上位の機能がバランスよく果たした品格を意味するんですよ。心は超地位の機能があるんですから、バランスよく成長していかないといけない。よろしいでしょうか？そしたら、この個人感性は個人の人格、人間の価値。これ感性。そしたら、その心はですね、超地位の機能があるんですから、超地位、人間のその超地位が神様の超地位と等しになるようにしないといけない。よろしいでしょうか？じゃあ次、価値は主体の欲望を従属させる対象の性質が価値です。そしたら、神様が人間の主体ですから、神様が願う性質をどれぐらい持っているか。いや、皆さん同じよ。神様を皆さんを見たとき、皆さんが対象でしょ？神様が願う性質がどれぐらい持っているか。サタンが願わないが多ければ多いほど、神様が願わない性質だという意味でしょ。そしたら神様を見たら皆さんが価値がないという意味です。神様が皆さん個人見たときどれぐらい完成しているか。皆さんの家庭見たときどれぐらい完成しているか。皆さんの子族見たとき。だから個人、家庭、子族、民族、国家でしょ。この日本の国を神様を見たときどれぐらいが神様が願う性質を持っているか。当たり前のことじゃないですか。権利は同じよ。だから、神様が見たとき、神様が願う性質を自分の家庭が、自分の夫婦が、自分の子族が、自分の地域が、どれぐらいその性質を持っているか、この性質を 100% することが完成です。意味がわかりましたか？だから、その超地位のその価値はですね、超は絶対愛を追求するし、地は絶対真理を追求する。だから無知には完成がないんですよ。次、意は絶対善を追求する。だから神様は絶対善の神様だというんですよ。よろしいでしょうか？なぜ神様は絶対善の神様だというか、なぜ神様が愛の神様だというか、
これが分からないといけないんじゃないですか。神様が、愛の神様と言うんですけど、なぜ愛の神様？愛は絶対愛地域するんですから、価値地域するんですから。だから当然絶対愛の神様。絶対真理の神様。すなわち権利の神様よ。だから権利的な存在と権利的な行動のみ干渉するよ。絶対真理ですから。意味がわかりましたか？だから絶対愛の神様、絶対権利の神様、絶対善の神様、価値地域するんですから、価値が分かったらすぐ分かるでしょ。意味がわかりましたか？次、公正完成ではなく個人完成、人格完成ですよ。だから公正心理体じゃありません。心理体です。よろしいでしょうか？公正心理体という単語も捨てないといけない。次、キャリクターは公正です。パーソナリティは人格神聖ですよ。なのに仏教の神様は人格的な神ではない。人間の体まとった時人格の神になるんです。だから人間の体まとわない限り人格の神にならないという、この人格的な神に対して今まで知らなかったのよと2009年度に語っている。統一教会も知りません。これが問題じゃないですか。よろしいでしょうか？だからそして神様が二性性相、デュアルキャラクタリスティック。これ持ってるんですから、ここからキャラクタリスティックからキャラクターが現れる。その構成が現れるんです。よろしいでしょうか？だから構成とですね、キャラクターとその人格、パーソナリティをですね、区別しないといけない。だから個性完成じゃありません。個人完成、人格完成です。個性は人によって全部唯一無二ですから全部違うんです。よろしいでしょうか？だから今日の題目は何だったんですか？人格完成です。だから今日この内容を通してですね、全般的なこの人格と関係ある内容ですね、全部調べてみましたので、この内容が全部理解できるようにですね、何度もビデオをですね、見てくださるようお願いします。ここまでわかりましたか？はい、これで終わります。